週も始まりました。シンガーソングライターマヤがお届けいたします。マヤカフェ、どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。 MC にはですね、マヤからのリピート率 100% 埼玉県の専用フリーライター、もう埼玉県をあれですよね、もう世界中の誰よりもこよなく愛する我らがヒーロー、埼玉ニア石橋、イエイ、石橋よろしくお願いします。はい、どうも。毎回毎回ね、持ち上げ好きなのは一番勘弁してほしいんです。持ち上げてないです、そのままです。すごいね、こっちもプレッシャーになっていくのでいや、でもそのままですよね。嬉しいくせに、まあ、愛してることは間違いないただ別にね、全部知ってるわけでもないしね、あんまり持ち上げないで私を紹介してほしいってことがいつも思うことです。いや、でも本当に今回も来ていただいて助かります。よろしくお願いいたします。いえ、あのね、ちょっと私ね、早速いろんなメッセージが私の方に来まして。お、石橋さんにですか？そう、私にはない。それは知らないけど、はい、俺宛のね、私の SNS に質問が来まして。はい、石橋さんはいつもマヤカフェに出てますと。はい。で、レギュラーなんですか？はい。マヤさんとコンビを組んでるんですよ。質問が来まして。あ、すごい、コンビに見えるんですね。でね、はい、根本的なことを言いますと、はい、私はコンビでもないしレギュラーでもないと。はい、ね、そうです、その通りです。で、今日だってね、スタッフがね、はい、もうどうしても出てくれと。そうなんですよ、本当にもうたっての願い、はい、たっての願いだから来てくれと。いつもしょうがないと、はい、しょうがなく引き受けましたよちなみに、ね、その時スタッフは座ってましたけど、はい私からもお願いしますということでですね、はいはい、石橋さんはレギュラーとかではなく、MC、はい、私からお願いしますということで来ていただいてます。いつも立っての願いを座ってねまたね、ありがとうございます、はい、で早速ね、私 MC なんで司会進行しなきゃいけない、よろしくお願いします。で、この前から始まりましたステッカー企画でございますよ。はい、そうなんです。先月募集させていただきました、うん、マヤカフェステッカー、この番組のステッカーですね、前回募集しまして、協賛者を。そしたら翌日にですね、なんとズキズキズッキーニさんという方が、ズキズッキーニさん、早速協賛いただけまして、その後もですね、金子様と、あともうお二方協賛していただけましてですね、やっとマヤカフェステッカーできたんですよ。それ早速見せなくちゃ。どんなんだと思いますか？なんかニコって笑ってるやつ。ニコって笑ってる、あ、なんかこうスマイルみたいな。そう、なんか普通ですねそこなの？もう私と言ったらですよ。私と言ったら、なんかこう面白いこうじゃーんっていうのないですかねえよということでお見せしたいと思います。おかげさまで現在協賛いただいた分で作れる分、作らせていただきました、はい、マヤカフェステッカー噛んでるしね大事なとこ噛んでるしマヤカフェステッカーじゃーん、どうですか皆さん、拍手させちゃったありがとうございます。こちらですね、マヤカフェステッカーおかげさまでできまして、どうですか、鳥居のマーク結構インパクトないですか？ありがとうございますこの鳥居のマークはですね、最後の最後に入れてもらいましたよ。なんか最近この番組の最後のじんじゃんけんもスタッフさんになんか時間がなかったら却下みたいな感じで言われてるので、これステッカーに入れたらじんちゃん級省けないだろうっていう、ですよね。いや、全部今日私が主導権握ってるのでということで皆さん、このステッカーをですね、今日はなんと最後のじんじゃんけんで私に勝った方、スタジオにいらっしゃる方ですが、今勝った方にはプレゼントいたしますので、今からでもスタジオに遊びに来てくださいちなみに今は私のほら、はい、アリーナ席にはね、はい、もう250枚ぐらいいますけど、はい、今何枚ぐらい作ったのこれ。250枚あります、あります正直に言いなさい。あれでしょ、まだたくさん作りたい。そうなんですよ、250枚作りたいです。しかしまだお金が足りない。はい、はい、じゃあ一生懸命告知してぜひぜひマヤカフェステッカー協賛していただける方、まだまだ募集しておりますので、こちらのスタジオに遊びに来ていただいた際にスタッフさんに言っていただくか、もしくは私のホームページのアドレスの方にですね、ご一報いただけたらよろしくお願いいたします、うん、ホームページの方がシンガーソングライターマヤって検索すると出てきますので、そちらの方からよろしくお願いします。車だったり、お家に置かれるとですね、人目につかないので、こういうところとか人目につくところに皆さん貼ってマヤカフェ宣伝していただけたらよろしくお願いします。私の分身なので
ちょっと普通に言うけどさ、はい、あのアーティストのステッカーつうか神社のステッカーなんじゃないの。いや、マヤカフェのステッカーです。マヤカフェなんかカフェならさ、はい、こうなんかティーカップ描くとかさいいんです。マヤカフェのステッカーはこれです。鳥居で。なるほど。じゃあちゃんと後々なんかティーカップとかに変わっていくかもしれないですね。自信がないんじゃないの。そんなことないです。これでよろしくお願いします。皆さん気に入ってくれてるみたいなの。それあれじゃない、まあ、評価はだんだん後からついてくるんでね。あ、そうですね。これは本当あのマヤカフェステッカー、いろんな車だったりとかお店だったりとか広めていきたいので、皆さんご協力よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。で、じゃあ次のコーナーでございますね。はい。そもそもこのマヤカフェが何をする番組かというと、はい、ね、いろんな他業種の方、我々の知らない方をお呼びして、はい、魅力を聞くなり、あるいは聞きにくいことをズバッと聞いてしまおうという異種格闘技戦でございますよ。はい、今日のゲスト、はい、もうねマジで異種格闘技戦にふさわしい、もう多分ね見たらわかります、凄まじい方が来ますのでで早速ねマヤさん呼んでいただいて今日のゲストさんを。よろしいですか。うん。あのね、ゲストちゃんと覚えてくださいね、服部さん。あげおで、野球教室営まれています、うん、服部さんよろしくお願いします。こんにちは。どうもどうも、よろしくお願いします。こちらにどうです、ほらこの体のごつい感じね。明らかにさ俺よりごついからさ、一種格闘技戦で俺が勝てるわけがないっていうのは見えちゃうんですけどね。改めてご紹介します。上尾市の方でですね、野球教室ですね、はい、でコーチをしていらっしゃいます服部さんでございます。ようこそいらっしゃいました。よろしくお願いします。お願いします。で早速ですね、私が言うよりもあの服部さん非常に饒舌なので、もうズバッとこう自己紹介をしていただこうと。じゃあよろしくお願いいたします。はい、埼玉県の上尾市で、今元ヤクルトスワローズの、ドラフト1位、増渕達義と、一緒にですね野球教室を、3月の14日から、始めています。で私はそこの事業部長の、服部と申しますので、よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。野球教室、はい、今名前が出てきましたけど、もう埼玉が誇る高卒ピッチャーであった増渕選手、はい、前さん分かりますか。はい、増渕選手あの先日お会いしていただきましたよ。印象はめっちゃ大きかったです。あの腕にぶら下がりたいなってあのですね、あの服部さんと増渕選手がお二人でキャッチボールされてたんですよ。ほうほうほう。もう普通に投げてるのにあの音圧っていうんですか、もうずしって本当すごかったですよ。かっこいい。さすがプロですね。まあね、はい、そこでなんか乾いた男だったら悲しいけどねパサーとか言ったら悲しいんじゃないですか。そうで、そんなですね、はい、野球教室アカデミーですね、こちらはチラシが今日ね後で皆様点取っていただければと思いますけれども、名前がアゲオベースボールアカデミーという名前でよろしいですかね。はい、はい、で、塾長が今お話した通り増渕と、まあ、元投手ですね、はい、で服部さんがコーチをやってらっしゃると。はい、そうです。なるほどですね。具体的にどんなようなこう指導を。そうですね、まず、子どもたちにまずしっかり野球を好きになってもらいたいっていうところから、まあ、始めてまして、で、まあ学年ですね、まあ、小学校高学年に、はいはいはい、なったらまずその野球の基本的な技術、そういう気持ちの部分を教えて、で中学生になったらまあより高度な、まあ、戦術、うんうん、まあ、あとはこういうテクニック、野球が上手くなるテクニック的なもの要素をですね、しっかり教えていこうというところで今やらせてもらっています。はー、でなんかの噂によると、はい、設備もすごくいい。そうなんです、すごい自慢の設備がありまして、はいはいはい、ははタクジマシバあの人工芝がですね、うん、他の野球スクールさん、今埼玉で7校ほどあるんですが。あ、そんなにあるんですか。そうなんです。ほうほう。ただ、その中でうちが唯一ロングターフの人工芝、東京ドームとかですね、はあ、神宮球場で使ってる人工芝と、はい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 、ほとんど同じものを使っているのはうちだけという。へー、はい、それはやっぱりなんかこう怪我につながりにくいとか。そうですね、はい、春いつかはこうプロになるときに俺ちょっとドームの芝でやってたからと。そうでも同じ環境でできるという。近いですね、ドームへの道が。あのね、一応埼玉だから西武ドームとか言うと的にはね、はい、なるほど、はい、それとあとですね、やっぱり埼玉といえばですね、野球チーム、はい、西武ライオンズ。もう一個、
トロヤーズそれちょっと大きな声でもう一回言ってみアストライア、はい、アストライア女子野球さんですよね。はい、イエスの選手も、はい、うちの方にですね、まあ、不定期ながら、コーチとして今来ていただいてます。マジですか。はい、それじゃあ私も行けば、アストライアといえば綺麗すぎる野球選手がいるわけで。そうですね、はい会いたりしちゃったり来いちゃったりしちゃったりします。本当ですか。はい、もう私本当に行ってもいいですかぜひお待ちしてますんで本当ですか、はい、とはいえですね、あくまでこの野球アカデミーね、対象がやはりお子様、はい、将来プロ野球選手になる夢を見てるお子様が対象 で、はい、で実際ですね、多分皆さん気になってると思いますけど、今生徒が何名ぐらいでしょう。今35人です。あ、そんなにいらっしゃいますか。はい、で開校がまだ4月と、今年の4月開校で既に35名いらっしゃると、はい、3ヶ月ほどで。そうですね、はい、おかげさまで。なかなかいい人数じゃないですか。そうですね、最初はもう生徒が集まるまでは、はいはいはい、もういつ来るんだろうねっていう2人で、松伏と2人でですね、はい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 、キャッチボールをやりながら待ってます今2人でキャッチボールやる暇もなくなりましてあらってことは結構潤ってる。まあそこはねあれですよね、生徒さんの中に女の子もはい、女子の選手も2人ほどいまして、はい、先日埼玉アストライアさんの、公式戦が上尾市民球場の方であったんですが、そこでなんと始球式をやらせていただきまして、もう女の子の、選手がもう感動して、はい、夜興奮して寝れなかったというぐらい、はい、Facebook に、はい、載せてありましたね、はい、掲載させてもらってます。始球式ですね、かっこいい。いや私それよりも今これあれですよ、少子化でね、塾とか困ってるわけですよ、その中35人もいらっしゃると、これ結構儲かってんじゃないかと思っちゃいますよねいや思いますよ、ほんとに35人ライブで集まないでしょいやそんなことないですよね、後でその模様が出てくるけどねなるほどですね、はい。で今日ね、実はね、服部さんお忙しい中来ていただいて、実はですね、まだまだ魅力がたくさんある中来ていただいてます。で先に告知すると8月14日にもまた来ていただけるそうなので、はい、その時にですね、もっとこう詳しいことはお伺いしたいと思っておりますので、とりあえず今日はですね、なんでホームページとか、まあ、最後にちょっと一言こう PR をしていただければな、はい、ぜひお願いいたします。はい、うちのスクールはですね、まず野球を楽しみながら、上手くなるというところでやってますので、野球に興味ある、小学生、中学生、あと一般の方もですね、個人の指導も受けられますので、ぜひ、興味があれば、うちの練習場に遊びに来て一緒に野球を楽しんで、なおかつ、上手くなっていただければなと思いますので、どんどん練習場に来てください。お待ちしてます、うん。いや、いい、さすがね、上劣になってらっしゃる。はい、そうですね、8月14日の出演していただく際にですね、質問の方もたくさん受け付けておりますので、ぜひぜひ今回見ていただいている皆さん、8月14日服部さんの方に質問攻めよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。では、今回のゲスト、アゲオベースボールアカデミーの服部さんでございました、はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。ちょっと質疑ですか。はい、どうぞ。今日ですね、はい、うちの増渕コーチの方から、はい、プレゼントが、はあ、サイン色紙の方ここに見えてるんですよ見えてるんですよ、マヤカフェさんへってちゃんと名前もわい入れていただきました。ありがとうございます。いただきます。わーい、ありがとうございます。増渕選手ちょっとなんで俺にないんですかいや、マヤカフェ一緒ですか。でもね、俺ね、マヤさんよりも増渕さんを知ってるつもりは自負はあるいや、いいんです、いいんですマヤカフェにいただいたの、はい、初めてです。はい、サインいただくなんて、ありがとうございます。マヤカフェ記念すべき第1。じゃあ14日、埼玉県石橋へとかね、わかりましたちゃっかり、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。またよろしくお願いします。わー、嬉しい。おかしくねすいません、この番組を全て進行している屋台骨の私がサインをもらえずだから私、松渕選手と野球練習したけど初めてボール投げたぐらいだったんでしょうそうなんです。今までそんなやったことがなかったので、それなのに俺にサインが来ねえ、悲しくなってくるわ。
で、そう、はい、そんなこんなで、ね、じゃあ野球は下手だけども歌を歌えるということで本業の方ですね。はい、スタンバイお願いします。これ、はい、今回はですね、前回の放送でお伝えしたあの両親へ向けた楽曲記憶という楽曲の続編を作ってきまして、ちょっと新曲披露させていただきたい。新曲でございますか？新の曲です。それは初披露ですか、ここで？はい、初披露です。今日もあの来る時にですね、エアピアノで練習してきたんで。ってことは今緊張で指がバキバキだと滑らないとはい、じゃあスタンバイお願いします。で、2曲続けてやってくれるということで、1曲がその真な曲と、はい、もう1曲の方は、もう1曲の方はおなじみのエールです。なるほど、じゃあ2曲続けてお願いいたします。エール、そして記憶の続編で天国への手紙。君は少し頑張りすぎていたようだね。そんなに気を張らないで、頑張ってる君の姿を誰かがきっと見守ってくれてるはずさ。君にも明日が来るように、僕にも同じ明日が来る。君も戦ってる、僕も戦ってる。だからこそ共に笑い合える。命の数だけ生き方があって、愛情も友情も幸せの形もそれぞれ。人はいつだって失っては得て、だけどそんな中でも自分だけは失わずにいたいね。君も頑張ってるから、僕も頑張れるよ。壁があるのは進んでる証、恐れずに進もう。Go my way。時には自分が嫌で情けなくて惨めに感じるよね。疲れたのなら今は何もしなくていい。明日はわからない、誰にだって。それでもひたむきに走り続けて、同じ道でつまずいてもそのままで大丈夫。その君も素敵さ、何度でも立ち上がろう。 Believe in myself。 命の数だけ生き方があって、悲しみも弱さも幸せの形もそれぞれ。寒空に星がいつもより輝くように、苦しい時こそきっと君は光っているよ。大切な家族も大好きな恋人も友達もみんな、今日も同じ空の下、いろんな思い抱えて
そこから私は見えてるの。まだ伝えたかったこと、叶えたかった夢は何？まるで昨日のことみたいに、さっきまでここにいたみたいに、いつもと変わらないリビングで無性に響いている、テレビの音たくさんありがとうございます、埼玉トラック野郎さんからいつもくれてますよね。トラック野郎さん、そうですね、覚えました名前、トラック野郎さん、うん、トラック、そうそうそう、ね、まやちゃん石橋さん、今日もまやカフェを楽しみにしながら国道17号線をぶっ飛ばしております。気をつけてください。ありがとうございます、お二人の面白い絡み、トークとまやちゃんの歌を聞きながら今日もアクセル全開で頑張ります、かっこ笑いと、まあ、あんまりアクセル全開はよろしくないんでしょうけど私が代わりにアクセル全開で行きましょう。あの免許ペーパードライバーでしょ。そんなこと私は知ってますよ。何でも知ってますよ。さっきもステッカー車に貼ってって言うけど自分は車の持ってないでしょ。なので皆さんに代わりに行っていただくんですよそうやって他力本願でいいんですか。マヤラ10万人とか言ってますけど、ステッカーに私の思いが込められてますので、あれですよ、あの、はい、私のステッカー車に貼っていただくと交通事故ありませんよ、はい、安全ステッカー私が守ってますOK、 はい、お願いします。で、あのですね、はい、どうやら編集が間に合ったようで、実はまやさん、はい、7月2日に、はい、なんかすごいことやったそうな、
7月2日、そうですね、あの今年も所沢の方で歌わせていただきました。ほう、しかも8時間耐久レースと一緒に8時間耐久歌唱っていうんですか、耐久じゃないですけど、8時間歌い続けてきました。マジっすか。はい、でそれがなんと動画で撮ってあるから、はい、今から放送しようじゃないかと。ありがとうございます。大丈夫ですか、スタッフさん、準備の方は。よろしくお願いします。じゃあちょっと所沢の動画の方をご覧ください。飛んでしまったぜ。5分かけていくか。おはようございます、まやです。今日は所沢8時間耐久レース、私も選手と一緒になって8時間歌唱、最後まで頑張りたいと思います。イエイ。君は少し頑張りすぎていたようだね。そんなに気を張らないで、頑張ってる君の姿を誰かがきっと見守ってくれてるはずさ。君にも明日が来るように、僕にも同じ明日が来る。君も戦ってる、僕も戦ってる、だからこそ共に笑い合える。命の数だけ生き方があって、愛情も友情も幸せの形もそれぞれ、人はいつだって失っては得て、だけどそんな中でも自分だけは失わずにいたいね。君も自分が嫌で情けなくて惨めに感じるよね。マリオファイト、ジャンプ頑張ってください。めちゃめちゃ応援ありがとう。来年も8時間よろしくね。今日8時間耐久レースでの歌唱お疲れ様でした。頑張ってる選手の皆さんが振ってくれたり、そのおかげで私も最後まで歌い切ることができました。見ていて感じたのは、選手の皆さんが暑い中汗流しながら頑張っている姿を見て、人の頑張っている姿って人に勇気を与えるんだなって、頑張ってることは必ず意味があるし誰かに力を与えてるんだっていうのを感じました。なので私もまたパーク歌合戦のマラソン大会を今後も頑張っていきたいと思いました。ありがとうございます。どうですか、実際やってみて、はい、なんか手応えがあるなかった。手応えあ、でも本当にあの今ご覧になっていただいたようにですね、選手の皆さんが走っている姿、それを見るのがすごいエネルギー源になってですね、うん、8時間って結構長いと思われますけども、後半になるにつれてエネルギッシュになってきました。ほうほうほう、そう、なんか皆さんのその頑張ってる姿を食べて食べてエネルギッシュみたいな、ね、なんだろう、あの本当に感じたのはですね、皆さんご覧になってる皆さんもこれ何のために頑張ってるんだろうとか、そうやって思う時もあるかもしれないんですけども、意味ないこともないですし、必ず頑張ってる姿って誰かの目にはとてもかっこよく映っていますので、石橋さんも今日かっこいいですよ。なので最後まで諦めず頑張りましょうというふうに私は、はい、所沢マラソン感じました。あの中途半端に褒められるとね、はい、逆に苦しいんだわ中途半端じゃないですよ、今日も石橋さん頑張ってる姿を横で見てかっこいいと思ってますよ。まあ、それ置いといて、はい、あの8時間歌うっつうのはさ、はい、休憩なしひたすらこうやってるの。あ、でもですね、あのお昼ご飯はちょっとお弁当食べさせていただきましたってことは7時間ぐらいしか歌ってないでしょまあそうですね
で、あとさ気持ち8時間、はい、気持ち8時間、じゃあそれは100分です許してありますけど、はい、あと何を歌ってたわけさ。自分の持ち歌を歌ってました、ずっとひたすら、はい、エレンのレスと同じ歌い続けるの、はい、あの暗い歌じゃなくて私の中私の楽曲の中で明るめな曲多分なので8時間もあの周回コースなんですよ。なのであれさっきと同じ歌歌ってるとか思われてる方もいらっしゃったと思いますし相当思ってると思うよいやそれで覚えてもらえたら嬉しいじゃないですか。でほら普通なんかほらマラソン大会だとさ、まあ、なんだろう運動会とかあのザードの負けないでとかさ、はいはいはい、定番ですね。あの爆風スラップのランナーとかさ、はい、そういうの歌わなかったの。そういう曲になりたいんでずっと自分の曲を歌い続けてましたいや8時間耐久ですからね。私も耐久に挑戦しないと。あのじゃあ自分であ同じ曲歌ってんだって思いながらいいんです、それも耐久なんです。それも耐久だと、はい、それも大会に、はい、参加させていただいたからこそ、はい、じゃあ十分私の中では手応えがあったとはい、もう本当に選手の皆さんもとても優しい方たちばっかりで、うんうんうん、とても助けられました。なるほど、ありがとうございました。はい、お疲れ様でございました、うんね、で実はこのライブつながりで、はい、次のお話がありますよ。皆さんは、ね、ご存知だと思うんですけど、この前の放送6月12日のマヤバースデーライブ放送、はい、ね、私仕事の合間をそうですよ石橋さん、ちょこちょこ見ながら見ておりましたが、めっちゃ嬉しかったですよ。本当にありがとうございました。いやそれはねあんまどうでもいいんですよ、はい、まず本人としてあの6月12日の出来がどうだったのかを。どうぞ。出来、うん、全力で頑張りましたよ。全力であの今の自分をぶつけました、皆さんに。なるほど、はい、あれですよ本当石橋さんいないで一人で MC もして歌も歌ってだったんですけど、石橋さんがコメントくれたおかげで、うん、なんか一人で番組やってる気がしなかったので、うん、一緒にここにいるんだなって思ってやらせてもらいましたよ。まあ、それも、はい、あのとりあえず置いといて全部置いてるじゃないですか。あのね、私ねちゃんとスタッフさんからね当日のことをいろいろ聞きましたよ、はい、あの噂によるとねあの日のメッセージが4通だったと。はい、そうですよね。少なくともあの私が出た時ねいつも10通ぐらい来てるわけですよバースデーの日に限って4通しか来ないと。そう、しかもさ4通のうちさ2通俺だからねそうだ2通くれたんですよねで多分ねこの雰囲気からいくと、まあ、多分もう一個はこのトラック野郎さんだと思うなおなじみトラック野郎さん、はっきり言うよ、あの前カフェ10万人の前に一人で出た時にメール10通来るようには目指しなさい。皆さん多分あの感動して忘れてたんですよ。よく言うよ、自分が感動して歌えなくなった時にしてさあれってメッセージ送るの忘れたって。ダメですわ。いや石橋さんの影響力を感じましたね。もうあれですよ、はい、もう武道館とかドームを何回もやってるね某歌手の方はどんなに自分が感極まってもお金をもらってプロで歌う以上は絶対歌い切るっていう歌手の方がいらっしゃるわけですよ。泣かない。泣かないじゃないですよ。全く、だからあのメッセージで書いたけど泣いていいのはあの有線のレコード大賞を取った時にボロボロに泣きながらやるのはいいけど。そうですね。それやるときは泣かずにやってください。はい。ね。涙も演奏の一つで。うわなんかさそういうのずるくね。いや冗談で冗談でも本当に、うん、ちょっと今のって曲作ればいいじゃん。涙は演奏の一つっていうさ。おいいですね。じゃあ石橋さん歌詞考えてきてください。私そういうね人に何でもね頼むとする精神がそもそも間違いなわけですよすいません、頼ますよ本当に。はい、でもねあれですよ、6月12日の放送を見ていて、でもいやまあ少なからずちょっとねファンには届いたんじゃないかと。でただね あの放送でやっぱね足りないことがあって、ほらやっぱ自分ね明らかにね緊張して舞い上がってたのが分かり、ほらあの入らそうとしてた言葉あったでしょ。ずんだずんだ。そうずんだ、うん、一回も言わずにねそれスタッフさんにも言われましたでしょさすが石橋さん見どころが。いやいやいや、じゃあそういう問題じゃなくてね。そうなんですよ。なのであの皆さんあれです、あのマヤカフェステッカー貼ってる車とか見たら、うん、手振ったらちょっと危ないじゃないですか、うん、なんでずんだポーズで、えずんだって言ったらマヤカフェステッカーみたいなあの多分ね手振るのもずんだポーズやるのも両方とも危ないと思うんだそうですね、両手使いますからねむしろさずんだポーズやった人がね周りからあいつ何やってんだよって見られるその恥ずかしさそうですね、すいません。あれだよ、だからあのマヤポーズみたいなものを考えればいいわけですよ。マヤポーズ、次回のマヤカフェまで作ってきます。いや、実はね私の中でマヤポーズちゃんとあるんですよ、はい、石橋さんが作ってくれたんですか。そうそうそう、バッチリすっげえいいやつ作ってきたこれとかじゃないですよね、いつものこれとかじゃないですか。違う私だがしかし今日は見せない
今日は見せない、やることいっぱいあるからまたお呼びしていいっていうことですよね。それはそんなこと一言も言ってないし、ね、私毎回ゲストなんであくまでレギュラーじゃないですからね。よろしくお願いします。楽しみです。リアルな話ね、今日ほら甲子園始まってるわけや、はい、甲子園の予選が始まってるわけですよ。で私ねこれマスク脱いだらね今ね日焼けしちゃって真っ黒になっちゃってさ、うん、あそうなんですかその高校球児の汗と涙を追っかけてるわけですよ。その時はマスクかぶって見てるわけじゃないんですね。当たり前じゃん、球場でこのマスクマンがいたらさそれはそれは大問題だよえでも日焼け止め塗んなくていいじゃないですか。そういう問題じゃねえっつってそんな面白いこと言ってくれるんだけどさ仮にもね高校生が主役の舞台ですよ、はい、そこにこんな格好してる人間がさスタンドにいるだけでもおかしいしね、ましてやそんなね負けた勝った子に対してさこんな格好でねコメント取りに行ったらそれ怒られるでしょうね。大丈夫ですかちょっといいかなと。元気ですね。元気ですよ今日久しぶりに来たからさ、すげえパネルも元気ですよまあそんなこんなでね、はい、ということでなんか石橋さん企画を用意してきてくれてるんですか。でもね企画の前にやっぱちょっとね、はい、ここはやっぱアーティストマヤとしてやっぱほらこの前6月12日を迎えた後、はい、今後どうしていきたいかをちょっとやっぱズバッと。いきなりですね。当たり前じゃないですか今後もですね、本当に紅白歌合戦の夢諦めません、うん、そして応援していただいている皆さんと共にですね、うん、マヤ文明というその紅白歌合戦の道を築いていきたいと思っておりますわかりました。ただね、はい、マヤ文明は我々間の間ではね、あなたの とんでもない発言とかマヤ文明って言ってるんだってね、はい、そのとんでもない発言が紅白につながるとは私は思わないんだけどもう全力で今後も行きたいと思いますのでよろしくお願いいたします。分かりました。気合十分です。はい、はい、で私もちょっと、ね、持ち込み企画でございます。はい、持ち込み企画というよりもですねやはりもっとマヤを知ってもらおうという、ね、結構ねこの前ね好評なメッセージが来ました。マヤに聞こう、はい、マヤにいろんなこと聞こうというこのコーナーでございます。はい、で前回聞いたのがですね詩はどこで考えてるのかと、はい、いうやつと、あともう一つがですね街で見かけたら声かけていいんでしょうか、はいね、声かけられてませんよあのとえちなみにまあ俺もねこの学校じゃないから俺も声かけられないけどね普段はまあそのようなことをこの前聞かせていただきまして、で今回聞こうと思っているのは、はい、まあ詩じゃなくてですねその曲ですよ、はい、何か曲を作ろうと思った時に、まあ、何でしょうほら曲のテーマって何でもいいわけじゃないですか、はいですね、そんな何でもいい中からこういう曲作ろうとそういうふうにこう何でしょうテーマをどういうふうに決めてらっしゃるのかと、うん、あーテーマ、うんそうですね、昔はなんかもうざっと例えば家族の歌、友達の歌、ふるさとの歌、恋愛の歌、うん、なんか自分の歌、夢の歌とかってなんかそんなのを書いて、うんまあ、これにちなんだ曲を作っていこうという感じだったんですけど、うん、今はこう作ってる中で、まあ、そういう誕生日の歌とか自分でなんだろうな作っていくじゃないですか。その中でこう意見いただいたりとかで、うん、あじゃあまた今回の記憶の続編とかみたいにつなげていこうとかっていう形で、ほほほなんか最初からバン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 これっていう風にあるわけではないですね。作っていってる中でできてきます。ここになってないかななんて言うんだろうはははは、はい、でそれで作ってきてなんかちょっと違うなとか最初はこれで作るはずが、はい、あれなんか作ってみたらコード進行こっちの歌になってきたとか、そういうのはありますね。コード進行だったり歌詞とかも あれなんか恋愛の曲作ってるはずだったのに、うん、いやこれはちょっと恋愛じゃないなとかってなったら、うん、チェンジします。なんて言うんだろう、じゃあ友達の歌にシフトチェンジとかしますね。お、うん、じゃあもちろんあれですよね、こう作っててチェンジしようと思っても、まあ、うまくチェンジせんといかないときは放棄します。でもまた違う放棄ちょっと寝かせておきます。あ寝かせておいてまた違うものを作り出します。おー、うん、でなんか違うもの作っていってる中でまたポンって、うん、あこれつなげられるなってなったらまたこっち作り出したりとかっていう感じで作っていってます。ちなみに歌先なのか詩が先なのかとかあるんですか。あそれどっちもどっちですね。なんか歌詞は一応貯めておいてあるノートとかはあるんですけど、でもなんか歌詞があるからってすぐ曲作れるわけでもなくて、なんか髪の毛ドライヤーで乾かしてる時とかにポンって出てきたりとか、メロディーと一緒にはーはーとかって、このあと歌わせていただく予定のドリームボールっていう曲のサビも特に歌詞ができてたわけじゃなくて、ドライヤーで髪乾かしてる時にポンってなんか出てきたサビなんですよ。
じゃあ、 ドライヤーボールに変えちゃえばいいんじゃないですか。ドライヤーボール何ですかそれ。頭爆発しちゃいますよ。頭爆発ドライヤーボールいいですね。なるほどなるほど。で、例えば曲って、まあ、もちろんね、千差万別あると思うんですけど、はい、どれぐらい期間かかるんですか曲を作るのにですか。そうまあ、でも例えばじゃあ、あれですよね、まあ、何曲かあると思うので、じゃあ例えばそのデビューしてる少女の夢とか。少女の夢はもうかなり時間かかりましたね。一番最初に作った曲で1年ぐらいかな。歌詞考えてメロディー考えてで1年ぐらいですかね。そのかかって大丈夫だったの？最初の頃曲の作り方もわからなかったので、ね、歌詞だけできてても伴奏がつけられなくって、はあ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 、もうすごい苦しい思いをしまして、今はですね、今日歌わせていただいた記憶続編天国への手紙は、うん、1、2ヶ月ぐらいですね。へえ。できました。なるほど。なんか決まりがないですね。じゃあ逆に一番短くできたっていうのはあります？短く、期間がですか。期間が短くできたのがあるんですが、それがちょっと季節外れでまだ歌ったことがないバレンタインナイトというバレンタインの曲、それまだ歌ったことなくないんですけども、それが一番早くできました。はい、最短で。どんぐらいで？多分 1,2 週間ぐらいかな。曲がありまして、来年の2月に歌えたらなって思ってます。来年の告知はいいから。そう、うん、まあ、じゃあとりあえずその、はい、ドリームボールなどなど歌っていただく、はい、本業の方にスタンバイしていただいておくと、はい、いきます。まさか2月14日の話されるとはちょっと思ってなくてさ。で今回ご紹介じゃないや歌っていただくのがドリームボールと、もう一つはと、カムツルー、おなじみのカムツルーです。なるほど、わかりました、はい、じゃあ2曲続けてお願いいたします。週末はソフトボールに打ち込んでる君は一度も試合に呼んでくれたことがない。それなのに私の誕生日にはサプライズで大きな花束を送ってくれたの。私だってこっそり応援に行ったら今まで見たことのない表情のフェンス越しの君が眩しくてなんだか遠くに感じた。いつかのニコニコでいい。君が時折見せてくれるはにかんだその笑顔が大好きだよ。放課後のチャイムが鳴り響いている。夕日が沈んでゆくグラウンド、飛び交うボール、重い重いのボールを投げて心のキャッチボール。毎日念入りに作戦会議、少しのミスだけでも集い合って、夜が更けるまでみんなで語り合った。気持ちが一つになってく。朝日を浴びながら走る始まりのサイレンが君のことを呼んでいるよ。二度と戻らないチャンス、今日は今日の全力で戦う。
し向かおう。心から
というかですね、はい、なんと先ほどご出演いただきました服部さんがですね、はい、ステッカーの協賛をいただきました。わー、ありがとうございます服部さん、嬉しい、ありがとうございます。あの基本的にあれでしょ、なんか協賛してくれた方には、まあ、全員とは言いませんけども、はい、この番組に出演していただけると。あ、ステッカーの協賛者にはあのステッカーを送らせていただきます。送らせていただく、はい、俺全然違うって言って、はい、出演していただくのはですねあのかねてステッカーの協賛者とかねてあのマヤカフェ自動販売機を設置していただける方も募集しておりまして、ははマヤカフェ自動販売機設置していただけた方はこちらの方でゲスト出演していただきます。はい、間違えました私、はい、そうですね、いや服部さんどうもありがとうございます、嬉しい。なるほど、で何まだまだ協賛を募っていると、はい、そうですね、あのステッカー自動販売機どちらも、うん、自動販売機の方もですね数台ちょっと設置していただけるところがありまして、あら、まはい、今後まだまだマヤカフェ自販機をですね、うん、広めていきたいと思いますので、うんうんうん、皆さんが自動販売機使いますか？いや、そこ使いますって言ってくださいよ。じゃ石橋さんも買ってくれるように、はい、浸透させていきたいので、ぜひぜひあのステッカーそして自動販売機ご協力いただける方はですね、うん、こちらのスタジオを遊びに来ていただいてスタッフさんに声かけていただくか、うん、シンガーソングライターマヤで検索していただきますと私のホームページが出てきますので、うん、ホームページのアドレスの方からご連絡いただけたらよろしくお願いいたします。なるほど、はい、リアルに協賛はおいくら万十円からなんですか？協賛はスタッフさんにスタッフさんに聞いてくださいそういうのちゃんとそれ知っときなさいあなた。はい、いや、お気持ちです皆さんお気持ちですよ。そのさ、神社のお賽銭じゃないんだからさあのバレました。あのそちらの方もあのホームページのアドレスの方からあの聞いていただけたらよろしくお願いいたします。はい、わかりました、はい、そして、今後前の活動が告知があるそうで、はい、はい、最後ちょっと告知させていただきます、はい、来たる7月20日10日後ですね、うん、7月20日の木曜日平日となります、はい、夕方4時半から9時にですね大宮の駐屯地で夏祭りがありまして、うん、ほうほうほう、こちらの夏祭りで、歌わせていただきます。おう、ということで皆さん、雨の場合はですね21日翌日の金曜日となります。晴れると思いますので7月20日木曜日4時半から
9時の間、うん、大宮駐屯地でお待ちしておりますので、なるほど、よろしくお願いいたします。そこに行けばマヤにも会えると。はい、別に4時半から9時まで全部歌ってるわけじゃないですよね耐久5時間ぐらい歌ってるわけじゃないですよねとりあえず耐久はこの間で終わります、はい、こちらの方はお祭りで、はい、とにかく歌わせていただきますので、ぜひぜひ皆さんのあれですね、お店とかも出ていますので、とても楽しんでいただけると思います、うん、はい、ちなみにあのどんな歌を歌う予定なんですかどんな歌、ええ、いや持ち歌ですよ、持ち歌を披露してきます。なんか少しこうお祭りをテーマにした的なのはないんですか？お祭りをテーマにした、それはお楽しみにねんでろ石橋さん聞きに来てくれるんですか？いや行かないよ聞きに来てくれるふりじゃなかったんですか？その日はね、もう先約がありますので。よろしくお願いします。はい、戦略。戦略ですね。わかりました。じゃあ皆さんぜひ行ってあげてくださいと。はい、そしていよいよ一番やりたかったコーナーがやってまいりました。はい、そうですね。今日はですね、はい、マヤカフェステッカー。はい、初ですよね。はい、そう初なんで、じんちゃんけんで会場の方買った方には、はい、こちらのステッカープレゼントということで、はい、最後じんちゃんけんさせていただくんですよ。250枚ね。目指せ250枚ですね本当に皆さんよろしくお願いいたします、はい、ということで本当あのじんちゃんけんコーナーがなくならないように、はい、私もちょっと楽しみでいつもやってたんですよ、最後じんちゃんけんって、はい、でもなんかもうステッカーがかかってるので負けちゃいけないみたいな感じなんですよ、まあ、そうですね、毎週で足りないわけだから、ね、なんか私が何出します、皆さん何出しますとかあんなのももうなんかやったら危ないみたいな感じでできないんでじゃあそれではですね、石橋さんも一緒に、あれですよ、私に負けてもまあ石橋さんに勝ったら今週ラッキーっていう。ラッキーでいいの？ラッキーでちょっと待って、マジでルールをはっきりしよう、はい、だから要はステッカーもらうには前屋に勝たなくちゃいけない、はいはい、そうです。私に勝ってもダメですよと。ただ、まあ、負けてステッカーがもらえなくても石橋さんに勝ってたら皆さん今週ラッキーですよっていうことでいきましょう。ありがとうございました、はい、はい、それではいきたいと思います。皆さん最初はハイレからでよろしくお願いします、はい、ハッピーさんもよろしくお願いしますいきまーす。最初はハイレーじんじゃんけん。おお、あ、2名スタッフもしてますけど、あ、会場の方2名様。ほう、こちらのステッカーですね。これあれじゃない、最初なんだから裏にサイン的なものしちゃう的な、もうあのですね、バッチリ表にマヤってサインしてきちゃってます違う、そこでもう一回直筆ですんのがね、アーティストってもんなのさ、はいはい、終わった後にちょっと心込めてサイン書かせていただきます。2名様おめでとうございます。おめでとうございます。最初の2名、これじゃ重要じゃない？ていうかあれじゃない、はい、もう今日せっかく来たから全員あげちゃうみたいないいですか？そうですね大丈夫です、寒いですかいや、でもそれぐらいしないと ね、前は懐の広さだったね。はい、そうです、神社ですからねということで、次回のマヤカフェはですね、はい、7月23日日曜日となります、はい、日曜日の放送は夕方の4時から5時の1時間となっております、はい、今日と時間が違いますのでお間違いなくよろしくお願いいたします、はい、7月23日、はい、日曜日4時から5時の1時間マヤカフェ、はい、またよろしくお願いいたします。はい、私が出るかはまだ未定ですいや、出てくれるんじゃないですか石橋さん。どうしようかということで、今日もどうもありがとうございました、うん、はい、それではまた次回お会いしましょう。待ってます。ありがとうございました。なもなも、なもなも、ずんだずんだ、なもなも、なもなも。